日本には基盤技術とかいろいろあるのに、結局そこでビジネスモデルを考えて今のをと違うことを始めるというのが苦手な人たちが非常に多かったんだよね。若手のベンチャーの皆さんともしょっちゅう話してるんだけど、このコロナをチャンスに変えて動こうという方々がたくさん出てきました。コロナショックをコロナチャンスに変えてやってほしいと思います。で、正直言って古い企業の経営者は変わらないんだと思います。テクノロジーがわからない経営者はこれからやっぱり通用しないという時代だと思うので、そこがやっぱりこれから完全に入れ替わるんだと思います。羨ましいぐらい楽しみな時代が来てるなと、皆さんにとって大きなチャンスがあるなと私自身は思ってます。